暗くね、なんか暗くなってきたね、てか灰色になってきた周りが。いやでもその方が僕らには都合がいい。どこなんだチェルの、これエレク、ヤギも死んでんな。え、海俺殺してないぞあれ。海沿いのこっちだ。あ、空港どこだ、どこのチェルノのそばの空港ってどこよ。チェルノの左の方行けば空港あるはずだから。あ、エアシップね、エアストリップね、うん、これか。そうそうそう、ゲットアニマルで一応もらっとくか、お肉。あそこか、ボルタか。あ、そうそう、バルタ、バルタ、バルタか。うん、分かった、向かうわ。興奮してきた。おう、興奮してきたか。興奮してきた。あれ、ハイドボディしかいない。あ、待て待て待て。なんだなんだ、あ、やめときましょう。やめときましょう。ありがとうございます、すいません。何、人だった人だった人だった。お前はネゴシエーターか。うわ、助かった、殺されなかった俺。ちょっと食料1個持ってきてくれると助かるな。飲み、なんか喉も腹も減ってきてる。危ねえ、俺女で切りつけながらすいませんっていうとこだった。一番最悪のパターンだ。暗いなぁ、ほんとに。てか、これ曇ってるだけなんじゃない、もしかして。夜っていう暗さじゃない気がする。ね、灰色だよね。うん。こっちでも日出てるよ。夕日になってるよ。あー、じゃあサーバーリセット近いかもなぁ。ね。あ、ネオさん、俺チャリなんで。うん。あ、いいなぁ。あの、敬礼された車もあれだな、燃えた後だな。ってことは、ここで大規模な戦闘があったか、もしくはジートたちが騒いだか。やべえ、俺許してもらっちゃった。あんま油断しない方がいいよ。ああ、油断できない。チャリ乗って今トントラしてる。海を背に左、かっこいいヘリが目印やぜ。うん、俺自転車乗って線路沿い走ってるから。俺このヘリ乗りたかったなぁ。まあそんな簡単にはね。まあね、バスはね、もう窓ガラスがね、左後ろ後方しかね、貼って貼られてねえな。あ、後方貼られてる。前のあれか、ガラスは全部ねえんだ。ってことは全部で3枚必要なのかな、ガラス。え、俺1枚しか持ってねえ。いや、いい、1枚でも走るから。てか別に1枚もなくても走るから、それはいいんだけど、見てくれの話だ。いやー、あ、暗くなった。暗くなった。うわー、これ参ったな。真っ暗だぞ。真っ暗でしたね。エリクラだ。何も見えない。あ、スーパーがあるからここか。もうちょっと街の方から。ストッピン、ストッピン。危ねえよ、こんなとこで。リーも渡したいんだけど、どうする。でも弾ねえから意味ねえかな。うん、今はいいよ。車の中乗っけとけば。あ、待って、俺リーの弾持ってるかも。あ、じゃあ後で合流した時に。空港の弊社とかにリーの弾あったような気がするけど、もう戻るの嫌だな。トゥーバックシートでギア開いて。やべやべ、俺気失った。なんで。ゾンビゾンビか、うん、あー、終わったか。やべ、叫び声が出てる。ゲットアウトで、斧回収しないと。なんだよ、まあ、大したも持ってないけど。あ、これぶっ壊れてんな。あ、俺死んだかも。赤く光ってないの。あ、ホイールが、あ、ごめん、これホイール壊れてるわ。あ、じゃあホイールちょうどいいじゃん。ちょうどいい、直すか。うん。あ、骨折れた。ダメだ、これ殺されてるわ。あ、死んだ。なんだよもう。え、なにこれ、なんで俺の背中にヘリローターぶっ込んでんの。え、違うよ。いや、これヘリローターだよ。え、タロさんの背中に入れてないよ俺。いや、背中とかか、ん、待って、ゾンビが来てる。うん。あ、どこに生まれんのかな。あと俺まだ斧装備してないんだけど。あ、じゃあこっち来てくれれば。いや、今斧装備した。よし、いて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 。あれ、ギアってどこ出てくるんだっけ。
ギアをバックシートに行ってから、うん、あのギア2バックシートえもう一匹ゾンビいていていたよしでもそうだよレモさんいるもんなぁ。サーバー同じだもんなぁ。プンプン。まあ、大塩さん、地図見るの絶望的に苦手だもんなぁ。苦手すぎだろ。バイクと ATV どっちがいい？バイクは俺正直不安があるなぁ。で、どうすんの？え、街が燃えてる！え、何これ？え、なんか火の海なんだけど。多分ね、ヘリが落ちた。チェルノ、うん、チェ、オルスク、チェルノでしょ？チェルノだ。うわ、赤い赤い。真っ赤っかだ、これ。何これ。画面が真っ赤だ。うん、なんか、お、なんだなんだ、誰か乗ったぞ。俺、ちょっと待って。あ、ほんとだ、壊れてんね。いや、直したから。チェルノに生まれました。ちょっと、前進んでみて。死んだの？死んだ、死んだって。前進んでみて。あ、よしよし、すめんね。え、何これ、街が火に包まれてるよ。どうぞ。うん、どこにいるか教えて。待って、でけえクレーンがあるな。ちょっと待ってよ。でけえクレーンは大きい町には必ずあるな。え、てか、どうすんの、太郎さん。大塩さんを迎えに行きたいんだけど、だから大塩さんが冷静に場所を教えてくれないと。じゃあ俺バスで待機。か、一緒についてきてくれた方がいいんじゃない。海際だね。ついてくのはいいけど、俺それ乗ったら、あいつ乗れねえぜ。いや、バスでついてくる。あ、そういうこと？俺、あんま運転自信ねえんだけど。え、バス童貞ど、終わってんじゃないの？うん。もしかしたら、海際に出て、海の背中に左の方に行ってくれれば。あ、ダメだダメだ。もう線路越えらんねえや。ゆっくりゆっくり、ゆっくりゆっくり。はいはいはい。ゆっくりゆっくり、ゆっくりゆっくり。そうそうそう。もしかしたら、OK。聞こえた？うん。海際にいりゃいいのね。いやいや、海際から背中にして、どんどん左の方に行って。わかった。ゆっくりね、ゆっくりね、ゆっくりね。ゆっくりゆっくりゆっくり。ゆっくりゆっくり。怖え、見てて怖え。ゆっくりね、ゆっくりゆっくりゆっくり。気をつけて、気をつけて、気をつけて、気をつけて。はい、ひっくり返ったー。ムーブ！いやいやいや、ほんとに無理なんだって、これ。じゃあバスで迎えに行こうぜ。シェルノの港にいるね、俺。いやいや、待って、港っつっても、大塩さん、構造は分かってる？街が燃えてんな。大塩さん？線路と港がある。港っつっても、一個出っ張ってる埠頭とかにいちゃうと、迎えに行くの不可能ですよ。多分、埠頭ではないな。まあ、とりあえず、海沿い走って空港を目指すよ。うん。あ、さっき行ったところだ。あ、ネモさん、乗ってます？乗って乗ってる。で、街が火の海で明るいよ。だ、いいよ、気にすんな。ヘリが落ちたんだよ。もういいや。じゃあ、そういうんじゃ。爆発したろ。ああ、え、何今の爆発音。え、ちょっとぶつけちゃった。嘘、混ぜって。あ、大塩さん、ブッサン、あ、じゃねえ、ネモさん乗ってる？乗ってる乗ってる。俺が言ってんのは、ぶつけたって方に嘘をつった。うん、ぶつけた、ゴーンっつって、うん、ふざけんなバカ野郎。すいません。明かりつけろってだから。おい、ほら、危ねえ。え、お前は学ばないな。何が？何がじゃないよ、学ばないなっつってんの。はい、チェルノついたよ、来る。このままチェルノ行くなんか危なそうだな。わ、なんか生きてる猛者どもが寄ってきそうな感じがする。海岸沿い行くぞ。うん、港側海岸沿いの線路走ってる俺。あ、行けねえな、どうしよっか。ちょい右見てみて、空いてるかどうか。あ、行けんね。こういう時バスって不便なんだよな。なんかこう小回りがあんま良くないっていうか。うん。これって海岸沿いの道路でいいんだっけ？いや、このまま真っ直ぐと海岸沿いの通りにぶつかる。ああ、なるほど。また団子死んだ。うわ、うぜえ、あの車。
これ右側行った方がよくね。大丈夫か、いけるか。あ、スーパーだ。あー、ここ、あの辺りか、これ。頑張って、タカさん頑張って。ナイス。あー、そっか、教会側か。気をつけてね、気をつけてね。はい、右側出たよ。教会まで来れる？お嬢さん。チルノ。あ、それいいかもね。でも、危ねえな。え、もう、町とかいんの？今、町っていうか、港にいる。港の。タカさん、ストップ。俺、教会だから見てくるわ。行ってきまーす。ついでにコンビニも見てきたよ。わかった。夜とはいえ、なんか、危ねえな、行動がみんな。いや、危ないかどうかっていうか、お前が、もっとまともに来てくれりゃ。そんなこと言ったって。正確な位置が分かればすぐ行けんだけど。そうです。だ海際の港でクレーンがあって。クレーン見えるね。で？で？クレーン2機あるんだけど。あ、教会あった。バス止まってね。俺の角度からバス見えないから、裏側かな？道路沿いの道に置いてあるから。海岸沿いに置いてある。海岸側で今俺教会の中いるから。いや、あれ教会、あ、俺教会の裏口が見える。あ、じゃあ来たわ。ライフスキルよ。あ、着いた。着いた、着いた。消せ消せ消せ。合流か。明るいよね、今。あ、なんか近づいてきた。いや、明るいよね、今。引かないでこいつ。あ、だ、待って、ねえ、そういう冗談だ、あの、ほんとダメだから。いた、これはお嬢さんだ。これお嬢さん、チーズ、チーズ。じゃあ、ゲーレークルフの俺たちのアイドルは車乗り方わかります？車のホイール？やったホイールで、あれやった、トゥーバックシートみたいなのあるの。